バカ野郎。菅さんお疲れ様。お疲れ様です。そうそう、この前さ頼んだ資料できてる。はい。どうぞ。ありがとう。あれ、一枚足りなくない？あ、ここにあります。早く持ってきて。めんどくせえ。どうぞ。ありがとう。ねえ、菅谷さん、これさ、ちゃんとさ、見る人の気持ち考えて作ってる？すいません。ちょっと来て。はい。うっせえな。くしゃみの後、なんか言ってない？くしゃみの後って鼻がブズブズしちゃうんですよね。いや、そういうことじゃないんだけど。まあいいわ。ねえ、見てこの資料。ねえ、なんでこれさ、文字バーンってなってんのこれ。ねえ、テント丸どこ行っちゃったんだろう。バカ野郎。私に言ってんの？くしゃみです。ね、私今バカ野郎の資料見せられてるんですけどね。はい、ねえ、どういうこと前も言ったじゃんこれ。ねえ。黙れおつぼね。完全言ったね。いや、びっくりはこっちなの。今完全さ、黙れおつぼねって言ったよなんだね。くしゃみです。何？さっきの全部私に向けて？くしゃみです。ねえ、勘弁してよ。オッケー、分かった分かった。いいよ。引きます。何？いいよ。ないですないです。いや、ないですないですじゃないじゃん。いいよ言って。いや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 。私さ、こんなこと本当は言いたくないの。ねえ、誰が言わせてるんだろう。私です。私がくしゃみをするから。くしゃみじゃなくて資料。ねえ、資料のこと言ってんのよ何回も私はさ。これまた私が直さなきゃいけないじゃん。っていうかさ、私いつも思うんだけど、そもそも私の話ってさ、全然聞いてなくない？ねえ。聞いてんの？え？ちょっとあんたバカにするのかちょっとやめなさいよ。キラキラキラうるせえんだよ。お前のせいで会社の空気悪くなってんだからな。ちょっとかっこいいって会社やめちまえ。あんた、ちょっと何なの？くしゃみ3連発です。くしゃみ3連発じゃねえよ。あんたね、言うけどね、私また言わせてもらうよ。あんたはね、お疲れ様です。はい、会議室の手ですね。今行きます。ちょっと待ちなさい、あんたちょっと。たまには目がけ。バロチキちゃん。ああ、すっきりした。